選挙についてちょっと2つ伺いたいんですけども、はいはい、閣議閣僚懇で、はい、選挙の話題が出たかということと、あともう一つ、各社の情勢分析で民主党にかなり有利な数字が出ているんですけども、大臣各地で応援に行かれて、ご実感としてどのように感じられているかということをお願いします。はい、閣議では、そういう選挙関係の話はありませんが、閣僚懇ではもう当然時節柄、そういう話もありましたけど、内容についてはちょっと申し上げられません。それから私も遊説にずっと、公示日は地元でしたけど、地元と近県でしたけど、あと昨日まで連続して外出てまして、久しぶりに、外務省に来たのも2週間ぶりぐらい、3週間ぶりですかね、ということですが、マスコミの報道は今お話しあったようなのが多いんですが、やはり景気の、例えば政治がですね、この選挙の結果等によって混乱をしたりして、景気のせっかく回復している基調がですね、これがブレーキがかかったり後退をしたりはしないか、それから私の立場で言えば安全保障とか外交、特に日米関係と本当に大丈夫なのかと、そういうような心配をされるているということを感じております。それと、マニフェスト、マニフェストということでマスコミの皆さん自覚されていると思いますけども、政党のマニフェストが発表されて以来、テレビ、新聞、スイッチをひねれば、新聞を開けば当然のことですが、マニフェストについての、比較とか批評とかそういうものがありますけど、私はもう少し、選挙というのは政策もちろん大事ですが、それを実行する、それを法律にして実行する人物というのが大事だと思ってまして、報道ぶりの中でそのような、私が申し上げてましたような人物が大切だと、選挙投票するには地域の代表あるいは国会議員としてどういう人がふさわしいかというような、そういう賢明な判断をされるべきだというようなトーンの、なんていうんですかね、論調といいますか、そういうものがあまり見受けられないような気がして大変残念に思っています。それからもう一つは、小泉劇場選挙と前回言われて、マスコミの皆さんも、マスコミって一言で言っちゃうと語弊あるかもしれませんが、社によっては非常にプレイアップしてですね、報道ぶりがかなり過熱したものがあったと思いますが、その後報道関係の皆さん方もああいうことでよかったのかというような反省されたように私は確か記憶して、自らもそういうような反省といいますか、そういうような検証といいますか、あったような気がします。しかし、また今回果たしてそういう反省的なもの、検証的なものは生かされているのかどうかなと、そういう感じを個人的に持っています。いずれにせよですね、この国の将来を左右する本当に大事な選挙でありますし、私の立場から言えば、民主党さんのマニフェストでは日米同盟を、日米関係をより緊密化するということでありますが、ソマリアの沖の海賊対策に対する民主党さんの法案、民主党さんの対応、あるいは1月からインド洋での自衛隊の補給支援活動をもうやめて撤収するというような代表のご発言、あるいは安保理決議、核実験や北朝鮮の核実験や弾道ミサイル発射を受けての国際社会の一致した強いメッセージである、この決議を守るための、実行するための船舶検査法案、これに対して審議拒否等によってこれが敗因になってしまったということは本当に残念でですね、外交の責任者として本当に残念でですね、これらは日米関係を緊密化するどころかですね、むしろ信頼を失って、また国際社会の信頼も失ってですね、日本は本当に国際社会と協力してテロ対策や海賊対策を本気でやっていく、日本はじゃないですな、民主党さんのお考えはということになるんですが、本気でそういう気持ちがあるのかと、そういう心配を抱かせるような、昨今の代表をはじめ民主党野党さんの
この一連の今申し上げた対応といいますか行動について私は本当に残念に思っています。なんとか、与党選挙で勝たせていただいて、信頼関係をさらに強化をしてですね、国際社会の期待に応えられるように日本としての国際貢献活動やあるいは景気の回復、こういうものをさらに回復基調を確実なものにすると、そういうことが大切だと思っています。はい、ミャンマーですね、はい、国連予算組織と言われる連邦団結発展協会というものです。その時、はいはい、あ、自治のトップ、はいはい、政友農業関内大臣がですね、明日までの予定で、外務省の招待で来日していると思います。はい、大臣は政友さんに会われるのか、会われた際に安保福祉さんの解放などについてですね、かなりするのということで、まあ、すでに会われているかもしれませんが、そういうことをされる予定はあるのかということと、あとはそのこの時期にですね、アウン・サン・スー・チーさんに有罪判決が出された直後にですね、こういったのアウン・サン・スー・チーさんを襲撃した疑惑もある団体のトップを日本に呼ぶことについてはですね、批判もあるようですけれども、これについてどのように考えるか、大臣のお考えを聞かせていただきたいと思います。はい、これはテウという農業関外大臣ですね、これは農業分野のこれは責任者ということであります。私たちとしてはそういう分野での対話とか、それから交流、さらには日本の農業の実情等を視察してもらってですね、そしてさらにこの農業分野での両国の交流といいますか、そういうものがさらに進展すればと、そういう農業関係ということで、招聘もしてですね、来日とされるわけであります。タイミングとしては前からいつかということで調整してましたけど、たまたまこの時期になったということであります。それで、今お話しあったこの連邦連帯開発協会というんですかね、 USDA、そういう団体における地位とは、今回お呼びしたのは何ら関係のないことであって、繰り返しますけど農業分野での対話が目的となっています。それからアウン・サン・スー・チーさんのことについてはですね、これはミャンマーの民主化ということについてということになりますけども、私からは先方の外相にも累次申し入れもしておりますし、それから先日8月の11日でしたか、外相談話というものも出させていただいて、我が国の立場、私の考えというものをこれはもう明らかにしているわけであります。今回の会談でも、我が国の基本的な考え方はお伝えしたいと、そういうふうに思っています。今日会談される？今日です。今日のこのあと10時半だったと思います。大臣、すみません、マシリアの油田のことの、イラクのマシリア油田の件なんですけれども、日本勢がこの開発をで合意したということになっておりますけれども、それについての大臣の率直なご感想と、あと資源エネルギー確保に向けた日本政府の、今後の対応についてお聞かせいただきたいです。今のイラクのですね、それについてちょっと遊説中で細かい内容について私承知しておりませんので、ちょっと発言は今ここで控えさせていただきたいと思いますが、エネルギーについてはこれはもう、我が国にとって、そういうエネルギー資源のない国ですから、できるだけ安全保障という面でも、これは各国とですね、の間で我が国のエネルギー確保のために積極的にこれは進めていくのが原則だと思っておりますし、相手の国によって事情は違います、国情も違うし、国際社会の中での立場というものも違うかもしれませんが、できるだけ我が国の国民、我が国のそういう何て言うんですかね、エネルギーというのは存立に関わることですから、これは積極的にエネルギーの
獲得のための努力というのはしていくべきだと思います。すみません、昨日の会見時点でも東の海上で中国の船が到着しているということですけれども、大臣の改めての受け止めと中国にどのようなメッセージを日本側が伝えて、そして中国からどのような返事があったのか教えていただけますか。白樺のですか。これ前の記者会見でも申し上げました。私たちはですね、中国側に対しては累次確認を求めてきているわけですけれども、中国側からはこれはそこの維持管理だと、それに関する作業を行っているということで、中国側の呼び方の春業、このガス田ですね、油ガス田の現状に実質的な変更はありませんと、そういう説明を受けているところであります。私たちはしかし重大な懸念というものを申し入れをしてですね、信頼を損なうような行為を行えないようにと強く申し入れをしているところであります。はい。久しぶりの会見なんですけども、はい、その間にですね、米朝とか南北関係で、対話と見られるような動きが、盛んに見られるわけですけども、日本の対北朝鮮政策に対する影響というのはあるんでしょうか。また何らかのですね、米国も韓国も原理原則制裁の必要性という立場は維持しながらも、新たなこのパイプというのを築いているように見受けられるんですけども、日本でも何らかのパイプというのが必要だというご認識はおありでしょうか。はい。クリントン元大統領が訪朝して、また今回は金大中元大統領の葬儀に、北朝鮮のまた高官、金義南朝鮮労働党書記をはじめとする方々が、訪問して、イ・ミョンバク大統領と接見すると、また部隊さんもですね、確か訪朝しているということで、このところそういう北朝鮮との間の交流といいますか、対話的なものが行われているわけでありますが、私というか日本政府としてはですね、今回のそういう南北間の対話も含めまして地域の平和と安定のために、やはり前からの我が国の基本的な考えである6者会合、これをやはり、そしてさらに関係国とのこの緊密な連絡対話、そういうものを通じてですね、核問題をはじめとする諸懸案が、これが平和的にまた包括的に解決されるように、それが重要であると考えてますので、引き続いて我が国としては韓国やアメリカと緊密な連携を取りながら取り組んでいきたいと思っております。これらが日本の対北朝鮮政策といいますか、そういうものに影響あるかどうかということですが、特に大きな影響はないと私は思っておりますし、我が国としてはですね、この昨年の夏の日朝合意、この拉致の問題等のですね、日朝実務者協議での合意に従って、この約束を守って早く調査のやり直しを進めるようにということで、これは再三、今までも強く求めてきておりますし、今後もこのことについても引き続いてやっていきたいと。私、今回の急激なというか、たまたまということもあろうかと思いますが、北朝鮮の動き等は、やはりこの間の国連の安保理での核実験、北朝鮮の核実験に対するですね、国際社会の決議ですね、強い決議、こういうものが背景にあって、私はそれがある意味では、効果というと、必ずしも正確ではないかもしれませんが、そういうものもあって、このような北朝鮮側の動きというものもあるのかなと、個人的にはそんな感じも持っています。韓国の対北朝鮮政策も一貫しているわけで、イ・ミョンバク大統領が会いましたけれども、やはりそういう北朝鮮に対する一貫した
政策というものを大統領も説明されたと、そういうふうに報道などにもありますけど、そういうふうに聞いておりますので、特に大きな影響が、我が国に対する影響もあるとは思っていません。はい、ありがとうございました。